明けおめ。そうなの。明けおめ。9日目にしてまだこう掛けましておめでとうでございます。明けおめじゃないですか皆さん。あ、違うね。あぶおめだね。あぶおめ。新年明けましておめでとうございます。本年もアップアップガールズカッコカリをよろしくお願いいたします。というわけで私たちアップアップガールズカッコカリでーす。イエーイ、明けおめアップおめ。ということで本日は新年一発目でーす。やったー、一発目、一発目の戦場カッコカリでございます。あ、でもなんかあれですね、私たち1月2日からライブしてる上に12月30日もライブしてて、そうなの、だから良いお年をって言ってから2日後3日後、うん、2日後か、2日後だ、2日後にはもう明けおめって言ってたんだよね、ファンの人とね。そうなんですよ、だいぶねスパンがね、みんなに会えてた年末年始ですけど、本当にえ、メインの年越しの瞬間何してた？ママと手つないでジャンプして。え、可愛いんだけどえ、なんでそんな可愛いことしてんの？なんか今年は毎年家族で過ごすんだけど、私は妹2人が福島の実家に帰省したんですよ。で、あの、私は2日からライブもあったし、ママはなんか遠く行くと体力が削られちゃうからって残るって言って残ってて、で2人であの年末一緒に過ごしてたんだけど、私ギリギリまでね、年越す2時間前か1時間前ぐらいまでショールームしてて、みんなじゃあ良いお年をって言って、そのもうほんと何分後かにママと校庭つないでテレビ あのカウントダウンの321を聞きながら、動画撮りながら、動画も撮ってた、動画も撮ってた。でしかもさ、かわいいね、もう夜もあの更けてるわけじゃん、12時だから、2人とも疲れた顔してたママと疲れた顔しながら2人でのんきにあの明けましておめでとうしました、いいね。ゆめちゃん、私はあの紅白見てたの。見てた、私は、そう、紅白を今年は見てて、で紅白が終わってすぐカウントダウン TV に移動するっていう。一緒だ本当、全く一緒、音楽番組付けだった。え、じゃああれでしょう、あのミセスグリーンアップルさんが移動する瞬間見てた。あ、見た見た見た、バスの中から中継繋がってんの見てた。あれを見てあの妹が福島で、ミセスグリーンアップルさんにドハマりしたらしくてなんかミセスグリーンアップルさん最近なんか縦眉毛っていうのにハマってるらしくて、やってたの覚えてない？なんかあの眉毛をこう縦にするっていうのにめっちゃハマってるらしくてなんかそれをどういうこと、そう、今でも妹とどうやってやるんだろうねって研究したり縦眉毛縦眉毛やだ、いいね、あのテレビを見ながら、うん、そう、私こんな平和に年越ししたのマジで久しぶり、久しぶり。それこそアップガンに入ってほら、モエル歌合戦出させてもらった時とか、ね、マジで私電車の中とかあの帰ってきて5分後にもう年越しみたいな、うん、もそうだった、え、そうだよね、そうだったから、なんかゆめちゃんが年末年始家にいるなんて珍しいねって言われながら、お母さんにそう言われながら、パーティーしてた。あ、いいな、親にすぐパーティーするからさ。あれでしょ、ゆめちゃん家のお餅はさ、バイキング製なんでしょ。そうなの、見たよ。そうなの、あれいいね、親家の新年の おせちとお餅がもう机にボンって置いてあって、もう、新年からママ仕事したくないっつって、もう置いとくから勝手に作れっていう方式で、すごい手巻き寿司方式なんだね。そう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 、だから海苔、みんなで海苔とか切って醤油にちょっと甘く醤油して、甘じょっぱい醤油作って置いといて、きな粉置いといて、あんこ置いといて、もう好きにあの君たちはもう取って食べてくださいっていう方式。え、みんなお餅何味が好きですか、ちなみに？ね、私ね、あんこ。ネナはきなこか納豆が好き。納豆か、やったことないかも。めっちゃ美味しいよ。へー、納豆もう納豆ご飯と変わんない実はとかあるんだけど、そうあるんだけど、やっぱもちもちとね、あの納豆のあの独特の美味しさがいっちゃうんですよ。納豆好きだよね、みんな。ごまが好きな人もいるわ。ごまね、ごま、ごまね、ごま、え、ごま、上にごま乗っけてる、なんか甘いごまペーストみたいな。うーん、ごま、食べたことないかも、気になる。いいね、いろんな食べ方があるのね。そう、めんなね、今日はね、病院にね、2カ所行った日だったんだけどね、そこで大豆消費をいっぱい食べてって言われたの。だから納豆も好きだから、これから納豆めっちゃ食べていこうと思ういいね、そう、ちなみにね、あのあゆちゃんがもともとさ、納豆嫌いだったからさ、そうだね、もう納豆の匂いも嫌だから、そうだから食べないでって感じだった。 NG だった納豆、 NG だったな、アップが長くやって。でも今は納豆嫌いな人一人もいないし、むしろみんな好きだよね。だから納豆食べ放題やった。そう、たまにね、納豆食べてると、あ、そっか、あゆが行った時は食べれなかったって話になるんだよね。そうそう、そこであゆちゃんの卒業感じるっていうここでみたいなね。そう、じゃあさ、せっかくだから、ほら2024年の抱負とかある？あ、発生、そうだね、とにかくなんだろう、
ちょっと長い目でまだ見れて考えられてないんだけど、うん、今はとりあえず12月30日を切りに5人体制にアップアップガールズ過去化になりまして、うん、でその5人体制になったっていうそれもすごいやばいことだしそもそもアップアップガールズ過去仮の歴史を13年間作り上げてきたあーちゃんが抜けて、うん、もう今もうもともとずっとアップアップガールズ過去仮だった先輩たちが一人もいない状況なわけじゃないですか、うん、だからもしかしたらまだアップが今どうなってんってなって久しぶりに見た人がえ一人もいないのみたいな、うん、みんな誰みたいになる状況もあると思うし、なんかとにかくなんかこう今の5人の私たちの良さをたくさんの人に知ってもらえたら嬉しいし、もっとね目なぬまにはまってもうドロドロにみんなで幸せになっていけたらいいなとも思ってるし、やっぱね広げていきたいなっていうのが大きいかなうん、うん、メイナのことも、うん、アップガのことも。いいこと言うじゃん。頑張ります。ゆめちゃんは？なんかごめん、そんななんかいい話してくれたのにごめんなんだけど何？私の今年の目標はですね、うん、あの素直に生きる。ほうほうほう、うん、自分の気持ちに嘘をつかずに生きていくことが今年の目標です。と言いますと？まあ、別に今までも素直に生きてるんだけど。そうだよね、そうだよね、そんな素直じゃないイメージ。今までも別に素直に生きてるんだけど、うん、今年 もう自分の気持ちに抗わず、うん、あのなんていうの、例えばさ、うん、例えばつって別に具体的なものが出てくるわけじゃないんだけどさ、うん、私はさ、あの理想高女だからさ、うんうんうん、あの理想が高いわけ、うん、だから私はこういう青柳夢でいたいというさ、これがめちゃくちゃあるわけ。理想像があるんだ。 そこにさ、そぐわないこともさ、あの今まではあのみんなやってるし我慢しなきゃいけないのかなとか思ったけど、うん、もうそれをやめます。私は決めました、うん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 、私は自分の理想を追い求めて生きる今年は。そんな2024年にしたいと思います。すごい、全然想像つかなくてさ何とも言えないんだけど、なんかすごいことが起こりそうな予感がしてるよ。いやいや、別に特にすごいことは起こらない。あ、そうなの。今までとそんな変わんないからね、うん、とにかくもう何が何でも自分の気持ちに正直に。そうそう、もう嫌なことはしないということを決めました、うん、素晴らしいねそう、そんな感じですでね、うん、今日はねいい話してるのでコメントが持ちばかりみんなお餅大好き？肉巻き餅みたいになってる人いて、まあ、絶対美味しいじゃん。まあ、絶対美味しい。あれだね、あの豚肉でお餅を巻いて甘辛いタレで炒めるやつ。うんうんうん、美味しいよね。初詣でそれ食べた。なんか肉巻きのやつ。口に刺さってる。そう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 。それとあれも食べた、焼きそば。初詣でね、私も行った。行った。私は靖国神社っていう神社に行ったんですけど、それこそお母さんと二人で行ったんですけど、あの去年はね、いちご大好きで、いちご飴を去年4本食べたの。食べ過ぎだよ。食べ過ぎでしょ。年始から4本も食べたんだけど、今年はなんかあのいちご飴の値段が上がってて、前はね3玉で口に刺さって400円だったのに、今年は2玉でしかもめっちゃちっちゃいいちごで400円だったから、そうちょっとあの無駄はできないと思って2本にしました。えらい抑えた、ちゃんと。それでも2本食べてるんだね。そうね、つまり4玉も食べました。幸せでした。食べたことない、私。いちご飴、なんか家で作れるしね。え、そうなの？作れるの？いちご買ってきて砂糖水煮てつけちゃえば、へそれだけが完成だからね。家で作んないもんね。時間ないじゃん。作るのか、自分でね。そうそう、作ればいいじゃん。時間作って、そうだね、コスパもいいよ。確かに。でも今年はもう個人的にいちごを4パック食べてる。食べ過ぎじゃない？だよね。でもいいんだよ、いちごっていいんだよ。まあ、でもそれであのキキイチゴがもっと上手くなって、あの市場派で披露できるかもしれないから、ね、ちょっと分かった。今のうちにね、今いちごが旬のうちにいろんないちご食べてくわ、うん、そう動画撮っときなよ、キキイチゴ動画。おー、頑張ってみる。バズろバズろ、うん、いつか来年とかになっても許してくれ。え、私さ、これさ、神田明神にね、初詣行ったのよ。神田明神いいね。神田明神ってホールあるじゃん。神田明神ホールでさ、よくライブさせていただくし、うん、私の好きなグループもよくそこでライブするから、うん、私神田明神のことあのライブ会場だと思ってて、お参りに初めて行ったのよ、うん、あ、それこそだから今日の席いい席でありますように以外のお祈りを初めてしたのだからいつもすいませんって感じのお参りの仕方して、うん、いつも神様ありがとうみたいなね神田明神ホールさんにお世話になっておりますみたいなノリで挨拶してきたそこで大吉引いたの？いや、あの大吉はいつも正月当日に行った地元の、うん、本当に地元のところで毎年引いて、それが大吉で、そっちは友達と引いて、でも吉だった。あ、
神田明神は吉だった。神田明神は吉だった。じゃあまたあぐれるだけみたいなところがあるからね。そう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 。おみくじは全部考えようですので皆さん。そうそう、おみくじはいいことだけ信じる派なんで。そう、あそう、私さ一個衝撃があってさ、あのアプオメを年始からやったじゃないですか。うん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 、夢吉なくなったよね。あーなくなったね。だからさちょっとあのメナは今夢吉を夢吉から聞きたいんだけどさ、夢吉からじゃない夢ちゃんからさ夢吉を聞きたいんだけど一発もらっていいですか。嘘でしょ。普通にいいよ夢吉って。じゃああなたのおみくじやってよ。内緒にしないで。 あなたのおみくじどうでした。夢吉かわいい。私と夢吉大好きだったからさ、うん、はるちゃんのねあのアプ吉もかわいいんだけどね、夢吉も来年どんなキッチンになるのかちょっとワクワクしながら、ね、来年誰キッチンになるんだろうね。ね、どうしようね。そう気づいてた。今年はメイナとユリカが、うん、あの年女だから。そうメナがね。そう年女してたの。そう。そう本当は年女がやる振り付けがあったのよ。だけど年女がしばらくいなかったから、うん、なくなってた振り付けが復活してます。うん、未だに 何言ってんだ二人ともって思ったらあのツイッターにね間違えた X にね, X にねあのアプオメの動画が全部上がっていますので。よかったら探して見てみてください。何が何だか分かると思います。あの 私とせいちゃんが来年、うん、来年そうそう来年来年は来年は年女なんでやるかもしれない。人の立つ2位あれだよ。ヘビかヘビ年です。ニョロニョロニョロだヘビ年ってなんかそうこれこの辺あのこの間さその同じ江戸の友達だから友達だから、うん、そうだよね。そうだ当たり前に言ってちゃった一周違うのかと思ったわあのヘビ年のこと話してたんだけどさ、江戸さ可愛いじゃん。なんかタズだってまあまあ可愛いじゃん。かっこいいし、かっこそうだかっこいいね。確かにでなんかほらウサギ年とかめっちゃ可愛いじゃん。ね、みんな基本可愛いじゃん。なんか江戸ってさ、ヘビ、うん、ヘビだよえでも演技良さそうヘビって。そう登るヘビだよ。ヘビだよ。だからなんかそのエトストラップみたいな可愛いやつ売ってたりする、うんうん、キモやねんヘビ、ヘビロスな人しか分かってくれない話してんだけど、うん、キモやねん、うん、私たちの代01世代キモやねん。ちょっと何とかしてほしいこれ無理だよもっと可愛いデフォルメされたヘビにしてほしい。お願いだから。確かにヘビって顔があるわけじゃないもん。そうそうそう特にね。なんかそれこそ牛とかも可愛いじゃん。牛年がよくあってみんな虎とかも可愛い。虎も可愛いね。みんな可愛いじゃん。四足歩行じゃんっていうか基本、うん、でもヘビは可愛いよ。ヘビ好きな人はめっちゃ好きじゃん。そうね、ヘビ好きな人もいるかもしれないね、うん、そうだね。ごめんなさいヘビ。あだ、うん、それぞれですからね。あすいません、ね、タイトルコールないまま10分が過ぎました。すいません。いつまでも話せそうですねじゃあタイトルコールいってみましょうか。せーの、アップアップガールズカッコカリーの戦場カッコカリー。イエーイ。プアップアップちょっと口がうまくいかなかった。回らなかったです、はい、ということで参加方法ショールームの参加方法めいちゃんお願いします。ありがとうございます。忘れたなこの人ちょっと今日の MC 青柳さんなんでちょっと油断しましてすいませんショールームの参加方法です。ショールームの機能を使ってアイテムを投げたりコメントを書き込んだりすることができます。そしてポイントが多いほど皆さんのキャラクターが前のね上の列に出てきますのでたくさんたくさんアピールしてください。番組に参加するには無料のアカウント登録が必要となります。登録がまだの皆さんはぜひこの機会に登録してみてください。ということで現在の確認を現在のランキングを確認していきましょう、ね、飲んでた水が変なとこ入ったんだけど確認新しい言葉作っちゃった。すいませんランキングを確認していきましょう。変なとこ入ったごめんね。はいということで3位がマリルさんです。マリルさんありがとうそして第2位がトメゾーさんありがとうございます。そして第1位がコウマさんです。引き続き頑張ってください。よろしくお願いします。みんなの投げ投げしてくれてるの見えているので ね見えてるよ。なんかねおみくじ引いてたさっきなんか出るんだよね大吉。しかも今日だったさっき逆にレアまでない。すごいわ。もうあと本当に登るだけですねあなたは、うんぜひ楽しんでください。何よ配信をね配信を楽しんで。くじも楽しんでくださいね。くじもね可愛いギフトいっぱいあるから ね本当にぜひよろしくお願いします。お願いします。そしてねアップアップガールズカッコカリ公式 YouTube チャンネルからご覧の皆さんもですね各週火曜日21時からショールームで生配信中でございますので、はい、ぜひ生でもご参加ください。お願いします。じゃあここで前回からのアップ画を振り返っていきたいと思いますが、はい、もうだいぶ振り返りましたね。めちゃ振り返っちゃったね。全部振り返っちゃったんですけど、一応時系列的にいきますね。はい、わかりました。はい、じゃあまず、12月30日。そうだそうだ。アップアップガールズ過去から2023ライブ、はい、ラララストダンスございましたね。はい、川崎クラブチッタでありました。ありがとうございました。ありがとうございます。
いや楽しかったね。楽しかったね。なんかこう改めて、うん、あの私たちは舞台の上に立っているからさ、うん、あんまり音響のこととか、うんうんうん、照明のこととかってこなんだ受けてる側としての感想は出るけど、うんうんうん、旗から見てる姿って分かんないんだけど、うんうん、家に持ち帰って映像を見てみて、うん、綺麗すぎて。いや本当にすごかったよね、うん、もう照明がえぐいの、えぐいのもうね、もうなんか言葉に出ないぐらいかっこよくて、そのファンの皆さんもすごい気に入ってくれたゾロンがあったんだけど、うんうんうん、の夜の部にやったカリビー、うん、あと美女の野獣、パンプアップ、全力パンプアップのそこのこの3個のゾーンの照明、うん、音、うん、もうその舞台の作り方もだし、私たちのパフォーマンスも全部が相まってめちゃくちゃかっこよくて、本当にめっちゃかっこよかった。そうファンの人たちの声も熱量も、うん、もう全部がなんかゾワ鳥肌ブワーみたいな、羽ばたけそうなぐらい鳥肌をで出しちゃうぐらいすごくて、マントついてたしね、多分羽ばたけた衣装でね、そう、そうあの衣装も相まってた、本当になんか、うんうんうん、マッチでかっこよくって、うん、なんか私は何回もアイドルになってよかったって思うことあるんだけど、うんうんうん、本当に私このグループ入ってこの曲が歌えて、この関わってる人たちとこのファンの皆さんとこのステージに立ててよかったって本当に心から思うぐらいめっちゃかっこいい、いやあのステージだったなって思うし、なんか疲れたよもちろんね、疲労感もすごかったけど、またやりたいね、わかる、すごい近い、あとすごかった、私に言ったら、私に言ったらプロデューサーかと思っちゃって、ごめんごめん、またやりたい、本当にですね、いや私さ全力パンプアップがあの大好きなんですよ。そうだね、そう私ずっとやりたいって言ってたもんね。そう全力パンプアップ中野サンプラザでアップが2014年ぐらいにやってるんですよ、うん、でその映像が YouTube に載ってて公式で、うんうん、私そのアップがのオーディション中に、ね、アップが好きになった時はまだ多分知らなくて、うん、そのオーディション中いろいろ見るじゃん、うん、で昔の映像見ててその2014年のアップがの中野サンプラザ超決戦の動画見て、うん、うわー絶対これやりたいって思った、うん、それ見てもう、ああもう私このグループでライブしたいわって、このグループに入りたいわとはずっと思ってたけど、うん、このグループでライブしたいわって初めて思ったのがパンプアップのあの関根さんの、ようのあの瞬間、うわー私うわーこの城で踊りたいって思ったのよ、そうだからマジで楽しかった、もうリハの時からテンション爆上がりでさ、うん、ただのリハなのにさ一人でフーとか言いながら踊ってんの、あのゆめちゃんね、あのステージ終わった後にのステージに小夏さんも 見に来てくれてたし、うんうん、ステージをあーちゃんも見てくれてたんですけど、うんうんうん、あのあーちゃんと小夏さんに夢だけ中野サンプラザ立ってたでしょって言われててなんかかっけえと思った、私映像見すぎてそこにいたみたい、私もう映像見すぎて景色とかも映るんだよね、ファンのみんなのね、そうそうそう、すごいんだよもうあれ、そうすごかった、見に行ってほしい一回、うん、なんかだから 夢だけ本当中野サンプラザにいたよ、最高だったよって言われてて、一番の褒め言葉、そうだねすごいねだから、うん、なんかやっぱり先輩たちの看板も背負ってるってこういうことだなって思うね、うん、し私はメイナ あの、うん、ヨーがめっちゃ好き、ありがとう、そう私はもうあーちゃんのあれを聞いて、うん、あのアプガに入ったわけだから、うん、あーちゃんの後ろであれ聞くまで死ねないって思ってたんだけど、言ってた、ずっと言ってた、ずっと言ってた、で5人でやりますって言われて、うん、どうすんのどうすんのどうすんのって思って、うん、でもメイナだったから、うん、安心はしてたのよ安心感は正直あったのよ安心、うん、ありがとうでもね、あの私ちょっと聞いてほしい、これメイナ あのすごい話なんだけど、あの最初のリハーサルでさ、そのやるわけ、バイク持って、うんうん、メイナがね、うん、ミニーのよ、メイナってその 音程取るのうまいのよ、でね、あーちゃんの音源あるじゃん、うん、よーみんなの音程そのまんまメイナカバーしてコピーしてて、すごいの、全部音程一緒なの、あのセリフなのに、確かにセリフなのに、ね、音全部一緒で上がる場所まで全くコピーだったよね、すごいこの人完全に研究してきたんだと思って違う違う、なんか、うん、あのセリフ実は結構難しくって、あの2回あるんですね、セリフを言うところが、うんうんうん、We are number one fighting girls アップアップガールズかっこかり、あれめっちゃ難しくて、とにかく音源を聞いて耳を鳴らさないといけない、うんうんうん、思ってずっと音源聞いてたのね、うん、ライブもそうだし、うん、だからカラオケ音源じゃなくて、うん、ライブ音源とか、うん、声入りをずっと聞いてたから、うんうん、多分その音がもう頭に残っちゃっててなんかもう自分だから何あーちゃんのそのまま言ったから、うん、ボイトレの先生に笑われながら、うん、メイナらしくでいいんだよメイナらしくやるんだよみたいに言われてもうだから分かんなかったもん、メイナらしくえどういうことみたいな、そっかみたいな、
そうでもでもでもそれで本番、うん、あの別に同じトーンじゃなかったのよ。確かに。そうだから私はもう、うん、あの聞こえてたから、うん、多分前の方の人聞こえてたのも私がはでも聞いてください。私あのゲネの時にね、ゲネっていうあの最終本番同様にやるやつねっていうのがあるんですけど、その時にね私がよーみんなーって言った途端ゆめちゃんが横でふーって言ってくれて、それでみんなスイッチがピッて入ったの。本当によかったよかった。なんかあのなんだろう、あのマジで会場に立ってたあの瞬間っていうスイッチが入って、なんかゆめちゃんも私より前にステージに立ってたと思うから、うん、そこに乗せてもらえてよかったし、なんかそういうとこがゆめちゃんのいいとこです。最高だってパパ、楽しかったね。本当に最高だった。そしたら多分マネージャーさんも気に入っちゃったのか、なんか今1月対バンも結構やったんですけど、7本やった。ほぼ毎回入ってる設定に来て、ここまで7本ライブしたんですけど、うん、5本入ってる気に入りすぎ7中の5にパンプアップやってるからね。でもみんなも毎回盛り上がってくれるね。みんなふーとかおいおいとか言ってくれるから、うん、対バンでもこれからも一緒に楽しみましょう。し、ね、私たちなりの5人の私たちとみんなのパンプアップを作っていきましょう。いや本当にね、いや本当楽しかったね。楽しかったね。楽しかったけど、まあでもやっぱりあのあーちゃんが最後だったのも結構でかいよね、うんうん、そうだね。なんか2公演目の最後に、うんうん、あのなんか卒業公演って言ってもいいのか分かんないぐらいの、うん、尺ではあったけど、うん、あーちゃんがここで卒業するっていう形でお話をしてたんだけど、うん、まさかのねリハではね、あのゲネではあーちゃんね、あのメンバー一人一人にメッセージを言うよって言ってた、うん、言われた言われた。だからみんな覚悟してたの。私楽しみにしてた。そう、もう絶対泣いちゃうしうん、うん、もう本当に涙腺を止めるのに、うん、時間を使おうって覚悟してたら、うん、あーちゃんが本音をバーって話し始めてうちらもびっくりだよね。びっくり。もうあの横のスタッフさん全員どよめいたの。大丈夫か席ねおみたいななるぐらい、本当にあれは台本でもなんでもないし、本当に心からのあーちゃんの気持ちだったし、多分それをファンのみんなは心から受け止めてたと思うし、あのこれがね終わりじゃなくて、またさらに未来につなげるための一歩だったって考えてもらえたら嬉しいなと思うし、私たちはアップアップガーズ過去から止めずにどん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 登らせていけるように頑張りますので、うんうん、ね、頑張りましょう、ね、なんかさ、あのあーちゃんがさ、うん、関根ウィズアップアップガールズ過去仮、ね、でなんか何かできたらいいなって言ってたから、うんうん、私たちもねまだ何か話があるとか聞いてないんだけど、うん、でも何かあったら楽しそうだ ね。私まだナチュラルボーンアイドル一緒に踊るの諦めてないですからね。やりたい。諦めてないですからね。やりたい。ですよ。すごいあーちゃんに言って、あーちゃんかと思った今カメラが。ずっと。あーちゃんやりましょう。見てるか分かんないけど、どうなんだ。見てるかもしれない。見てるかもしれない。あーちゃんナチュラルボーイドルみたいな。ナチュラルボーイドルだけは本当に絶対何が何ですってもやりますからね。あーちゃんは分かりましたか。あと私リスペクト曲もやりたいね。あーそれもやりたいね。予想言っていくっていう、ね。みんなもだからこれからいろんなことがあると思うので楽しみにしていてください。ね、よろしくお願いします。結構語れちゃうね本当に。ねえそう。でもさあのこの間さ、うん、あのミストモさんとお話ししたんですけど、うん、その時にそのライブの話になってめっちゃ褒めてもらったんだけど、うん、その後にあの関根さんが成仏できないって話してないって話になって、うん、夢ハニシーを読めばって言われて、いやそういう話じゃない、物理的に成仏しちゃう、違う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 って成仏そういうことか。夢がハニシーを読めばいいんじゃない、あーちゃんの魂もファンのみんなの魂もまだ成仏できてないんだったら、ゆうちゃんがハニシーを読んで成仏させてあげたら神になればって、マニハラの人形違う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 、そういうことじゃない、そういうことじゃない成仏そっちじゃない、物理的に成仏ってダメですっていうね。そう、そんでね、うん、年始明けて5人でね、はい、あれ1月2日からねライブさせていただきましたのでね、対バンウィークでしたね年始ね。いや私は、うん、結構あの頑張ったなって思うのが、うん、あのはるかがねインフルになっちゃったんですよ。でも今日あった、今日あった、今日久しぶりに会った今日からね復活の日で、そう今日も早速リハーサルしました。はい、リハーサルしてきました。そうそうそう、であのキラキラフェスっていうフェスに出させていただいたんですよ、はい、で私そのフェスが発表されたのが結構12月とかで、うん、あのタイトルだけ見て、えキラキラフェスならキラキラミアやりたいみたいな感じのことをツイッターで言ったのよ、うんうんうん、そしたら山田さんがやりましょうって言ってくれて、うん、でも私キラキラミア5人でやったことない、
ない、ね、ないんですよ。あ、1回あるかな、1回あるけど、あの時は急遽あちゃんが休みでっていう、そのやっぱ急遽とさちゃんと作るの違うから、全く違うからね。そうだから、うん、やばいってなって、うん、でそのマジでその対バンと対バンの間のこの2個目がキラキラでフェスで、うん、ここにリハーサルしたのよ。そうだ、ね、ここにもうキラキラ未来のリハーサルを入れようってなって、うん、そこでやったんですけど、うん、はるかがお休みなわけでさ、みんなキラキラ未来の歌割りを思い出してほしいの。覚えてる人がいるかわかんないんだけど、あの大体ね歌割りってこう半分半分に分けて歌ったりとかするわけよ、うんうん、サビとかをね。そうで私はるかと一緒なの、はるかと2人だったのよ、そのキラキラ未来の歌割りが。つまりそうで、ってことははるかがいないってことはソロになっちゃうわけ。うわー、サビがで、サビになんかソロパートもちょっとあるんだけど、うん、そこもあーちゃんがいなくなったことによって私になってたの、うん、もうキラキラ未来私のソロみたいになっちゃって、うん、えどうしようどうしようって思って頑張ったのが、うん、あの私は印象に残ってます。すごいよ本当に。だってあのキラキラ好きにやってもっと自由に無我夢中で存在したかなちょっと昔がバッて今回だってそうなのっていう感じで、好きにやってもっと自由に、ここを掛け合ってるんですよ。そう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 、だからこの掛け合いのこっち側がゆめちゃん一人だから、そうそうそう、1対3でやってるって1対3で掛け合って意味がわからない、絶対負けるよねみたいな掛け合いだったんだけどそうでも一生懸命頑張ってくれたし、あのそれこそね位置とかも一人いないと本当に難しいんだよね。だからそのはるちゃんが急にお休みになったのが悪いとかじゃなくて、うん、あのアイドルグループって大変なんですよ本当に。1人も1人お休みになった時のさ、あのツイッターとかで本日お休みになりますとか、うん、あの淡白さじゃ説明できないぐらい大変なの、こっちの焦りね、こっちやばいやばいやばい、歌あり出す、歌あり出す、本当はツイッターにもやばいです休みになってしまいました、みんな頑張りますぐらいのテンションで言ってます、みんなの声援がなきゃ困るみたいなこと言いたいけどでもねそれはねやっぱ楽しみにしてくれてたみんなに頭が上がらないので申し訳ないってなるけど、そうそう、本当はやばいですびっくりマーク10個ぐらい言ってほしい、うん、そうそうそう、えぐって言いたいぐらいなそうレベルだから。でもね頑張ったね、いや本当にね、うん、そう頑張りました。みんなも7日間で7本ライブしましたからすごいですよ、1日1本やってますからねほとんどライブを。でもみんなさ来てくれてさ、うん、嬉しかったね、うん、そうだね、そうすごい、なんか最近なんかなんだろう、新しい楽しみ方が増えた気がしてて、ほうほうほう、私が印象にすっごい残ってるのは、うん、あの今正解ですっていうね曲をよくあの対バンライブとかでもやらせていただくんですけど、うんうん、あのはい、せーの正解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 っていう正解ループみたいなとこがあるんですけど、うんうんうん、そこでねあのファンの方々有志が集まって、うん、ブワーって絵を描くんですよ正解こうやってガニ股でこう正解正解ってしながらぐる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 回ってる、うちよりうまいよね正解、うまいうまいうまい、そういう場面があって、なんかいや、うん、新しい、でもその輪広がってったら楽しいな絶対とか思いながら、そうゆりかのゆりかがいる、あコメントゆっちゃんやっほー、やっほー、歌わり作るの早くなったよねって、うん、それもうすっごい早いよね、もうなんか今までは誰が歌うここ、うん、どうする、えどうじゃじゃあみたいな感じだけどもう一人が決めるもんね、そうもうここは誰、ここは誰、じゃあ私魅惑やります、ここは誰ね、あここできない、うん、オッケーじゃあ変えよう、そうそうそうここまずオッケーオッケーオッケー、これでどうオッケー、ね、私たちも成長しましたね、成長しました、3年経ってますからね、本当にいろんな経験ができていいね、そんでねあれがあるんですよ、メイナの生誕も発表になったんですよ、うん、そうなんです、1月といえば誕生日ウィークじゃないですか、はい、なんとねあの私たちアップアップガール過去カリ5人グループなんですけど、この5人の中で3人も1月生まれがいるんですね本当にどうしようかと思った、ね、なかなかないじゃないですか、だってあのそもそもだってさ12月まであるわけですよのうちの1月で半分以上が終わっちゃうっていう誕生日が、ね、そんなことがあるんですけど大丈夫なかなか見つかんないね、チケットはね今もうあの FC 選考が終わっちゃって、うんうん、今何も買えない状況、今は何もどこでも買えない状態なんですけど、うん、一応あのこれから一般販売も始まると思うので告知をさせてください、うんうん、まず1月17日にはるちゃんの生誕祭がありまして、うん、そしてですね1月の18日次の日ですねにゆっちゃんの生誕祭があります、はい、で1月の30日私当日になんと生誕祭をやらせていただけることになりました。チケットがね今あの何もない状態なんですけど、皆さんぜひこの日は開けておいて、でぜひ遊びに来てお祝いしてくれると嬉しいです。でちなみにはるちゃんの生誕祭にはメンバー全員出るし、ゆっちゃんの生誕祭にもメンバー全員出ます。メナの生誕祭はあのメナソロでやろうかなと思っているので、でも初めて聞いたでもあの他のねメンバーの推しの方もぜひメナのことをお祝いしに来てくれたら嬉しいなと思います。もしかしたらねあの会場は下北沢ろくでもない夜じゃないですか、ここの会場って私が昔とあるソロイベントした場所ですよね、どうかな、ま、どうかなみたいなことも
考えてますので、よかったら音楽を楽しみに鈴木メイナをお祝いしに来てくれると嬉しいです。告知はまたね改めて後でさせていただきますので、うん、メイナソロでやるんだ、意外かも、うん、本当メンバー呼びそうだった、うん、呼ぶかと思ってた、呼ぼうと思ったんだけど、うん、やっぱ当日、うん、はあ、なんかいろいろ考えて、うん、私はちょっとソロでやろうかなみたいな。へえ、まあ当日だもんね。なんかね尺が足りなかったんだよねみんな、分かる分かる、やりたかったけど尺が足りなくて。だから私はそれで逆に自分の方を決めるいや無理だよね、生誕までで1日は終わんない、うん、そうなの、3日間ぐらいやろ、フェスにしよう、フェスに、そう、生誕フェス、生誕フェス、生誕フェス、ね、いつかね、じゃあね、うん、やらないと思うけど早く待って、ゆりかがそれでやりました、やったー、聞いたー、みんなやった、すごい、それってソロ、うちらもいていいの、どっちどっち、え、うちらもやるって言ってた、うちらも、うん、やるって言ってた、言ってた、あのゆっちゃんがね、何の曲やりたいか、この前ね、うん、ゆくとご飯食べた時に、うんうん、ちらっと聞いたんだけど、え、ちょ、後でこそり教えて、分かった、絶対楽しい、あと、あの、はるちゃんの曲もね、なんとなく、うちはね、うん、はるちゃんの曲、さっき LINE で送られてきて、そうそうそう、おー、マジかって感じ、ハロータのみんな来てみたらみたいな曲もあったりとか、うん、あの曲、みんなで歌う曲もね、うん、もちろんアップがかりの歌歌うんだけど、うん、久しぶりの曲があるよね、え、大丈夫かな、ちょっと心配してる、できる、できる、大丈夫だよ絶対に楽しいものですので、ねね、全員に決まってるじゃん、だって私はその次のゆりかが山田さんみたいなことするようになる方が気になったよコメント欄でネタバレするの山田さんのお家芸じゃん、はあ、まあ、もうね、やっぱ上がそうだと子もそうなるんだよそうだね、うん、私ですね、あの上の方のね、はい、背中見つかってます、そうですそうですよ、下手したら全員ネタバレマンになっちゃうかもしれないし、うん、あの全員小悪魔になったらすいませんありえるありえるじゃあもう長い話だけ、ね、すいません、ちょっと楽しいね、ということでね、うん、あの詳しいお知らせはもうだいぶしたけど、うん、また後で番組のエンディングで改めてさせていただきますので、うん、それまで見ててね、見ててね、ということで、やっとコーナーに行きます、やっとコーナーに、はい、今日のコーナーの、はい、じゃあメイちゃんお願いします、はい、行きますね、アプガ未来予想図2024イエーイタイトルコールその感じでやる人初めて見たはい、ということでね、皆さん聞き覚えのある人もいるかもしれません、今年一発目の配信恒例企画でございます、これ恒例の感じ間違ってるんで、はい、めっちゃ面白くない、見せたいよね見せたいよ、本当は高い年齢で恒例恒例の感じが結構恒例企画うちらで、ね、やりましょうか、はい、そうでね、アプガの2024年を大胆予想して勝手に年表を作ってしまおうと思います、はい、実際の出来事を交えつつ、こうなったらいいなとか、こんなこと起きそうだなということをどんどん書き込んでいきたいと思います、はい、これね、私もやったことあるし、一昨年、うん、メイナも去年やってるんだよね、去年やった、そうそう、で、ね、2人とも経験者だ、そう、ここにね、去年ねのね写真もね台本に載せてくれてるんですけど、うん、すごいよ、一番目立つところに鈴木愛理さんと共演したい、鈴木愛理さんと共演するって書いてあって、誰が出たか一目瞭然ですね誰かな、誰かな、きっとあるかだろうなでもすごいね、マジこのさ、この年表のスピード感やばいんだよ、12月に絶プに立つって書いてあって、10月ん、あ違う、10月にん、10月に海外でライブして12月に絶品に立ってる、そう、逆じゃないこれ、いや違う違う、聞いて聞いて何、これなのね、これこれなんですけど、ちょっとみんなもね見て、うん、見に行ってくれたら嬉しい、うん、YouTube に載ってるんで、去年ね、そう、去年の YouTube 見てくれたら嬉しいんだけど、うん、あのね、ここで爆売れしてんのよ、あ、爆売れしちゃってるもんだから、うん、バズってね、うん、海外でもバズってんの、あ、海外でバズってんだ、そうそうそう、だから海外に呼ばれちゃったんだよねなるほど、で海外でライブして、もうバタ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 、いつものうちらみたいにバタバタしながら ZEP で最高のライブをするっていうのが未来予想図だったんだけど、うん、まあちょっと、あ、まあ書いていこうか、うん、やっぱね、目標は高くいきたい、でもあれだよ、8月に冬曲が大ヒットしてるの、これどうなってんのえ、そう、これすごいでしょ、あのうちらアップがって普通のことあんましないよねって思って、うんうんうん、だからなんか8月の夏に冬曲出してめっちゃヒットしちゃうっていう予想してみたでも逆あったよね、冬にさ、うん、夏曲出したよね、出したね、そう、その話したのかな確かなるほどね、逆もやろうって話になったから、うん、この時なんかなーなー夏って言ってたからだから逆はやるって思ったのね、そうそうそう、逆もやろうみたいな、でも、うん、ティフで一番忙しいアイドルトップステージは、うん、絶妙にちょっとだけかなって、絶妙ちょっとだけかなった、そうなの、絶妙にちょっとだけかなって、目が合ってよかった、目がトップステージだったじゃん、そうそう、立ってる、せいちゃんも立ってるし、私も立ってるの、あ、だから
絶妙にかなってんの。絶妙にかなった。じゃあこう今回も書きましょう、うん、絶妙にじゃなくてちゃんと叶えるやつをね、わ、うん、かりました。あの今ねカンペにね8分で1年決めてきてるんで、はい、わかりました。8分で1年決めます。はい、頑張ります。はい、頑張ります。待って、ゆめちゃん今紫ないからさ、個人的なさ目標赤で書ける。赤ね。え、これ今先にさ個人的なのギュッて書いちゃうな。どっかで1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、うん、そういう感じね。どうしようかな。ここら辺かな。1月が今だよね。うん、個人的な目標、個人的なんでしょ。個人的でしょ。ああ、わかった。いいね、ちょっと1個書いて。あ、どうぞどうぞ。すごいすごい、めちゃくちゃちゃんと決まってるんだみんな、すごいね。そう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 。みんなも教えて、アプガに叶えてほしいこと。え、確かに、ここに みんなが私たちに託したい夢あったら教えてください。冬の夏ソングイベントわ、そういうことか。前あの冬に夏ソングのイベントやったね、うん、あのあなんだっけ、あれだ、リリーベ、うん、確か急に夏曲スペシャルをやったんだよ。やった、よく覚えてたね。あの池袋だっけ、なんかどっかショッピングモールかなんかじゃない、ショッピングモールだったっけ。やったね、懐かしい。そういうのもやりたいね。あれ今年のティフって8月じゃないんでしょ。ティフ8月、あれアットジャムが釣れたんだ。9月になったのか。そう、びっくりした。わあ、私はもう決まってます。アプガの夢ね、あるよ。ちょっと目長見て驚いちゃった。いいね。アプガの全体のなんか、あ、全体のやつも、え、書いていいよ、書いていいよ、好きに書こうぜ。好きに書く。なんだろうな、好きに書こう、好きに書こう。え、見せます。いいですよ。え、ちょっと待って、もうなんか足りない気がする。何かが足りない気がする。まあ、いっか。思いついたらまた書き出そう。あ、待って、思いついちゃった。1個だけ。何、いいよ、書いていいよ、書いていいよ。あ、私も思いついちゃった。じゃあ次5月にするわ。ここら辺でいいんで。やばい。結構ちゃんと真面目に書いてるよこれ。うん、ちゃんと叶えたいこと書いてる、ね、よし、じゃあ一旦いい？いいよ。じゃあまず前半、じゃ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 ん。赤が青柳、あ、緑が鈴木。じゃじゃじゃん。え、ちょっと待って、メイナからどうぞ。わかった。メイナは3月、2月3月の間のどこかで、うん、誕生日の生誕ライブを見た、ね、山田さんがいいじゃんって言ってくれてソロ曲出します。おー、ありそうだな。本当？ソロ曲出します、うん、で、ほうほう、6月あたりにちょっと去年叶わなかったから今年こそ演技のお仕事をもらいます、うんうん、そして、はい、じゃん、10月になんと舞台が決定します。みんな舞台立ちます。スピードだな、はい、だいぶ。なんなら歌と踊りもあるみたいな舞台に立ちたい。ミュージカルみたいなのに立ちたい。よし、いいね。そんな感じ。私いっぱい書いちゃった。書いたね。私はね、2月に TikTok がバズります。え、これはもう私ね、もう動画撮りためてるね、ちょっとコンテンツがあって。企画してんの？もうね、だいぶできてきてます。すごいんだけど。もうちゃんとやってます。私あの構成作家かもしれないって自分のこと錯覚するくらいには真面目にやってます、うん、すごい。これがバズってくれると信じて、うん、でこれがバズると何が起こるかってコラムの連載が始まります。何のコラム？文章の。え、その青柳夢について的な。はい、青柳夢コラムの連載が始まります。これはあの雑誌です。いいね、雑誌で。雑誌もしくはネット記事。あー、ネット記事いいな、はい、読みやすい。決まります、はい、これは繋がってます。そうでもって5月にこれの効果で全ての SNS のフォロワーが万を超えます。もうここまで私 あの構想完璧です。頑張ります、はい、そんでじゃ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 ん、いきなりあの経路が変わりまして8月、はい、ティフ一番忙しいアイドルになります。あ、もう知られてるからここら辺でだいぶね、はい、頑張りまして、ここでの目標は推しとすれ違うことだ。何を言ってんだよ。毎年すれ違っとるやないかい。すれ違ってないです。いや、あ、推しと推しと、いや、すれ違ってる、すれ違ってるんだけど、うん、あのお年寄りささんとだけすれ違えないっていう。ずっとニ
アピン、なんなら楽屋隣なのにニアピンまで、本当についてないんです私、うん、お年マリサさんがないんです、うん、今年はすれ違う、うん、これが目標です私の、うんね、低くないのこれ、低いって言うじゃん、うん、低くないのだって、そうか、3年まだ3年間すれ違ってないのもん、一緒のとこにいるのに、ね、ここまでで一番熱いけど語り口調が熱い、うん、ですれ違います、はい、でですよ、うん、こっから数ヶ月経って12月にもした共演、もうここからの ここのクールが必要です、だからここで、だから私たちもどんどんね盛り上がってたね、うん、そうで、あのここで私の存在を推しに分かってもらって、ここでやっと共演するっていう、いい、ね、ここのスパンが必要っていうのが私の目標、いや叶えます絶対に、わ素晴らしいじゃあグループのことも行きましょうか、そうだね、グループのことちょっと一個ここに TikTok バズるって書いてある、ゆめちゃんが、そう、うん、ゆめちゃんがバズるもんだから、うん、なんかえ何アップが何みたいになって、相乗効果ね、相乗効果でバズるっていう、じゃあ夢にします、うちら結構あれだね、なんかリアルだ、系統が分かりやすい、そうだねいいね、キャラが分かりやすくていいと思います、嬉しい、でもグループのことはさ、やっぱほら、うん、やっぱ5月にさライブしたくない、うん、普通に5月、あライブしたいし、できるっていうか多分するんじゃない、さすがに5月にさ、うん、絶対行きたくない、海斗くんはあっち14周年、 イエスイエス、やばっ14周年、まあ、あ、間違えたやばい、字間違えたから叶わないかな、大丈夫ゼップで14周年ライブ、うわ熱くない、熱いよね、あとはなんだ、グループででしょ、でも私このさ、うん、去年の8人で写真集、これめっちゃよくない、5人で写真集、うん、これなんか11月ぐらいにやりたくない、やりたい、え待って、でもさ、うん、いやいやいや考えてる考えてる、すごい考えてる、やっぱさ、うん、早押しろって言われてる、やばいやばい、立ってるでしょいや夏あたりにさ、うん、出したい、9月ぐらいに出したい、あ、うん、あ9月がいい、オッケー、この夏のここの夏ちょい前ぐらいから決まってて、うん、みんなで水着とかで撮りに行くの、あーいいねー、でなんか旅館とかで浴衣姿とかも撮りながら、うんうん、あーいいねいいね、あー出したいな、全員で写真集、えなんかさ、うん、アプが冠番組とか、うわどうする、何月にする、10月とかじゃない、そしたらえだよねだよね、そうだよね、冠番組ね、去年と書いてることあんま変わんないんだよで、あとのティフ出演とアットジェム出演も書きたい、うん、あ書きたいね、あと、うん、あ待って、曲出さなきゃ本当だ、曲出さなきゃ、やばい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 、曲出さなきゃ、だから TikTok でバズるんだから、やっぱここら辺で出すんだよ、3月ぐらいに、3月でだからリリーベもやってるわけよね、OKOKOK、リリーベ新曲CD で、えツアー行きたくない、ツアーしようツアーしようよ、みんなで各地行くからね、見つけてもらいに行くから、えそしたらさ5月を皮切りに6月7月くらいまでツアーじゃない、そうだね、私行きたいとこあるよ、東北、あいいね、目玉行きたい、行きたい、行きたいとこ、行きたい、東北、東北、北海道、でかいからこの珍しいね博多行きたい、博多、あ行きたい行きたい、福岡、福岡、あとは沖縄も行きたいね、うん、えあと私思いついちゃった一個、何、お気がかけない、私もかけないごめんあ、お気かけたわ、1月から、うん、いや2月、え1月から今月、うん、ドキュメンタリー撮影、最高じゃん、いやドキュメンタリーっていいんだよ、でここ映画館で放映でしょ、ドキュメンタリー放映、うん、すげえ、叶ったら最高だよ本当に、放映よし、よしよし、あとある、あと、ま、なんかあと1分ぐらいでしょ、あと1分で、うん、あと1分、あと1分、みんな、なんだろう、あとでもまだ、絶対まだある、うん、絶対まだあるもう夢はね、尽きないですからね、そうだよ、本当に宮城、宮城も行きたい、福島も行きたいね、え、そう、私たちは福島に行かなきゃいけないの、そうだよ、あのちゃんとね、エピソードあるから、そうそう、いっぱい
ついちゃった私、はい、思いついちゃった。何ですか。よし、どうよ。うわうわ、よし、はい、お時間です。じゃじゃじゃん、こんな感じです。まず1月、もうちょっと後ぐらいからドキュメンタリーの撮影が始まります。始まります。はい、始まってないんですけど始まります。もうそろそろやっぱあのみんなの生誕ライブのリハぐらいから始まりますね。徐々にね、あの撮り始めて、はい、で2月になったら、まあ、ゆめちゃんがバズっちゃうんですね。はい、バズっちゃいます。はい、であの今度あるあの生誕イベント見た山田さんがメインなソロ曲出そうって言ってくれてうん、うん、でゆめちゃんバズったんでコラムが連載されますと、はいはいはい、でそこら辺で新曲 CD 発売されます忙しいなんでリリーベが起こりますね、はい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 、でこのリリーベ映像でなんか TikTok バズっちゃったりしたりしておー、いいいい。でなんとね、うん、あの5月3日といえば何ですか、私たちの周年ライブですということで、この周年ライブ ZEP でします、はい、やっぱここのね、盛り上がりすごすぎてさすがに ZEP 行こうってなって ZEP 行っちゃいます、はいはいはい、でじゃん、イヤモニ、イヤモニします私たちイヤモニ買います。夢なんですよね、イヤモニするの。夢です。そう、でもなんかシンプルに自分で川崎クラブチットの公演やってて、うん、多分耳元で聞こえてたらもっと歌が上手くなる気がするっていう根拠のない自信を感じた、うんうんうん、もっともっとみんなにいいもの届けたいっていう気持ちで、普通に憧れも、ずっと憧れで憧れイヤモニしたいって言ってたけど、初めて普通に機能的な問題でイヤモニをしたいと思います、うん、本当にプロになったな自分って思いますで、ZEP でライブしたらへんで、はい、ゆめちゃんはフォロワーが万超えします、はい、フォロワーも万超えした後にメナはあのツアーしてるんだけど、してる最中に演技の仕事してるんでばっかり忙しいんだけど、なんかもうなんかヒーヒー言いながら忙しくしてます、はいはいはい、でここで、はい、まあ、ここツアーしてますね。で TIFF が来ます、はい、TIFF でゆめちゃんは一番忙しいアイドルになって推しとすれ違う、推しとすれ違います。で9月あたりでここら辺で撮影した写真集が発売される。ラットジャムでは出演します、はい、で10月あたりからこの写真集とかこの勢いを見かねたマスカパーさんだったり具体的な社名言うなよ、まあね、いろんな、ね、会社さんが見かねて、さすがに冠番組やろうかって言ってくれます。言ってくれます、言ってくれます、はい、でその冠番組を見たあのお偉いさんがメイナちゃん舞台いいじゃんって言って舞台立ちますと。もう夢ですね。でここまで散々撮影してきたドキュメンタリーが12月に放映されて、でなぜかゆめちゃんを押してくれました最後脈絡なさすぎるんよ超あの本当に忙しい1年になりそう。あすごい楽しそう大学卒業できるからでこんな感じです。こんな感じになりました、うん、さて来年に答え合わせできますかね、はい、ちょっと目標はドドンと大きくいきました、はい、いきましょう。ので来年ね何個かなっているのか、みんなもねあの私たちがこの夢を叶えるべくたくさんたくさん応援してくれると嬉しいです、ね、お願いします。頑張ろうね、もう頑張ります。ということで以上、はい、アップが未来予想図2024でした。あお忙しな予感だね本当にね。ということで、はい、早いものでエンディングのお時間となってしまいました、はい、もうエンディングなんですね、はい、ということでたくさんコメントやねアイテムのご参加ありがとうございました。めちゃめちゃ投げてくれてる、ね、ありがとう。みんな結構ウィークで弾いてるの見たよ。そう見たよ、あのさっき中吉だったハートもいっぱい投げてくれて、ね、ありがとう。ということでじゃあ現在のランキングをめいちゃんお願いします。はい、どなただ、あれでいいのかな、あれですね、はい。ということで第3位がレイ69さんです、ありがとうございます。そして第2位がとめぞうさん、ありがとうございます。そして続いて第1位がこまさんです、ありがとう、ありがとう。こまさん前回も1位だったんじゃない、わーすごい、ありがとうございます。本当にたくさん投げてくれてありがとう。ありがとう。じゃあこまさんにはねあのお礼の一言を言えるんですけど、メイナからかゆめちゃんからか2人から選んでいただけますので、はい、ありがとう。お伝えさせてください、はい、お伝えさせてください、まあ、もう散々言いましたけど、うん、確かにありがとうまあでも足りないからね、うん、何回言っても足りないみんなもありがとう ね、 ありがとうね、いっぱい見えてたよ、ね、みんなが見てくれるおかげでね私たち楽しく喋れてます、ね、そう本当に私たちもコメント見てる余裕もないぐらいバラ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 喋ってガガリガリガリ書いてもう必死だったもんこれ本当にあ2人だそうです。じゃあどうする、うん、ね、コバさんありがとう大好き、あ嘘嘘コバさん大好きありがとうにしよう、おいよいよいよ、せーの、コバさん大好きありがとう
ありがとうございます。本当にありがとね。うん、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ということで改めましてアップアップガールズカッコカリからお知らせでございます。はい、お知らせさせてください。たくさんあるからみんな見逃さないようにスクショしたりとか、そうそう、あの脳みそにこびりつけていってください。こびりつけて、はい、まずね、さっきも詳しくお話ししたんですけど、隅田遥ちゃんの19歳の生誕祭が1月の17日にあります。遥か。そしてゆりかとめいなの生誕祭も、ゆりかは18日、めいなは30日にあります。チケットはね、今のところまだ一般販売されてないんですけど、少々お待ちくださいね。それがすべて下北沢6でもない夜にて行われます。はい、ちょっとこれは無視して、待って、うん、こっちに書いたの全部アップ係の情報をここでおさらいしていきます。1月11日あと2日ですね、2日後に新スカパーアイドルフェス冠番組をかけたアップが決戦が行われます。現在、あ、もう終わっちゃったか、もう投票期間終わっちゃったね。投票はね、今日の23時いや、うん、21時までなんだよね。20時59分までだからもう終わっちゃったんですけど、あの、そのこれが終わった後もね、投票期間がありまして、あの、この冠番組をかけたって書いてあるじゃないですか。ライブが終わってから2週間かな、あの、各メンバーに投票することができるんですよ。で、各メンバー一番投票数が多かったメンバーが冠番組を持つっていう素晴らしい企画になっておりますので、ライブ楽しんでいただいた後に、あの、このメンバー良かったなってメンバーに投票していただいて、あの、みんなも一緒に楽しんでくれたら嬉しいです。ゲストとしてね、あの、岸本ゆめのさんと、あと、あの、いつもアップガチャでお世話になってる土屋さんも、あの、出てくださりますので、楽しみに来てください。そして1月13日アップおめインターネットサイン会がございます。こちらまだね、あの、販売されております。11日の夜まで、23時59分まで、はい、あの、販売しておりますので、よかったら買ってください。そして1月19日さはるちゃんの生誕、1月18日ゆっちゃんの生誕、1月28日にはアクションフォーフューチャーアイドルの力で地球を救うボリューム2が行われます。失礼しますので、遊びに来てください。1月30日には私くしめいなの生誕イベントがあります。続いて2月の1日2日には下北沢6でもない夜企画2日間、演奏時間60分、日本勝負、とても熱そうなライブが行われますので、ね、ぜひ遊びに来てください。そして2月3日にはイベントがあります。こちらまだね、詳細出てないんですけど、マジでいい、あの、ものです。マジでいいものです。開けておいてくれると嬉しいです。そして2月16日にはアットジャムミーツオールナイトライブボリューム11に出演させていただきます。ありがとうございます。オールナイト、ね、みんなもいつも楽しそうだし、私たちも楽しいので、ぜひ、あの、全部さらけ出して楽しみましょう。そして3月になるんですけど、9日か10日にアイドライズフェスティバルにも出演させていただきます。ありがとうございます。皆さん盛りだくさんな、あの、2ヶ月3ヶ月になりますが、一緒に楽しんでくれると嬉しいです。以上です。ありがとうございます、はい、そしてアップアップガールズかっこり公式 YouTube チャンネルからご覧の皆さんも、各週火曜日21時からショールームで生配信中でございます。はい、ぜひこちらでもご参加ください。はい、そんでもって次回は1月23日です。あ、ゆうちゃんの誕生日、ね、誕生日当日じゃない？わ、当日すごい、バチバチ当日だね。これはゆりかの絶対出ます。絶対ゆりか出る。あ、かはわかんない、かはわかんない、確かに。え、だってちなみに私誕生日に戦場出たことないよ。やったことはあるのに、ない、あの、その当日じゃなくてその周辺も一回もないの。多分いろんな事情でたまたまなんだけど、私まだここで誕生日のは企画みたいなやったことないの。じゃああれだ、ないかもね。ゆうちゃんもいないかもね。当日で、当日でないのか。もしかしたら、うん、同時進行でゆうちゃんのショールームのだったらもうここ来た方がいい。あ、でも、そうだ、そりゃそうだ。楽しみにしていてください。楽しみにしててね。そんで、そんな次回の配信を見逃されないために、ハートマーク、告知かな、こっちですね、こっちをクリックして、よかったら登録しておいてください。お願いします。お気に入り登録お願いします。はい、はい、ということで、もうこんな時間です。やばいです。実はね、はい、もう10分も過ぎてる、これもしかして。うん、過ぎてる。10分も過ぎてるわ。すいませんね。いつもありがとうございます。そうだって最初から10分もしてたもん。もう無理だって。こんな話想定じゃないとこで話してたわけだから。そうということで、うん、寂しいですがお別れのお時間でございます。私も1年よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということで、以上アップアップガールズカッコカリでした。ありがとうございました。おやすみなさい。おやすみ。